結婚式って親戚はどこまで呼んだらいいんだろう。結婚式を半年後に控えた娘が聞いてくる。相手に合わせればいいと言ったけど、娘の婚約者は3人兄弟の末っ子で、すでに結婚している兄たちの家族は外せないので、それだけでもかなりの人数になってしまう。それに比べて、うちの娘は一人っ子。多少付き合いのない親戚でも相手に合わせると呼んだ方がいいだろう。私もそれが無難な選択だと思っていたのに、まさかあんなことになるなんて。私の名前はみすず、45歳だ。私の父は小学生の頃に他界した。父は借金を抱えたまま亡くなったらしく、生活は一変。母は生活と借金返済のために働き始めた。貧乏だといじめられたし、食べるものがない時もあった。中学になると進路について考えなければいけなかったけど、私は就職の一択だ。もともと勉強は好きじゃないし、高校へ行くなら頭のいい妹だろう。そう考えていた私は中学を卒業して働くことを決めた。でも現実はそう甘くない。中卒で正社員として雇ってもらえるところなんてなくて、私は仕方なくアルバイトを転々としていた。それでもアルバイト代を家に入れ、2つ下の妹が高校生になった時は本当に嬉しかった。今でも妹は母と私に感謝してくれている。私は同い年の子が高校に行っているのに、どうして私は働いているのだろうなんて思ったこともある。でもいろいろアルバイトをしたおかげで接客のスキルが向上したし、おもてなしの心も学ぶことができた。それが良かったのか、少し敷居の高いレストランで働くことになり、成人する頃にはそこの正社員として採用された。するとある日、お客様の男性から声をかけられる。よく一人で来ては食事をしていく常連さんだ。私より年上なのはわかるけど、年齢不詳で物腰の穏やかな人だ。君、このお店で長く働いてるよね。そう言われてうなずくと、彼は微笑んだ。それから1週間後、私はオーナーから突然呼び出された。もしかして私何かやらかしてしまったのかも、とドキドキしながら話を聞きに行くと、予想外の話に私はフリーズしてしまう。あの常連さんの彼はオーナーの甥っ子だそうで、なぜか私が気に入ったので一度会ってみてくれないかという。そんなことが私の身に起こるなんて思いもしなかった。私は彼、ともきさんと個人的に会い惹かれていく。あれよあれよと話は進み、2年後には私はともきさんと結婚した。ちなみにともきさんは思っていたよりも若く、私より3つ年上だ。はあ、いつも年上に見られる。と、ふてくされて言う彼は、普段の落ち着いた雰囲気とは違って可愛い。私の結婚は、母も妹も喜んでくれて、ともきさんのご両親とも良好にお付き合いしている。ただ、義実家には厄介な存在がいた。それは義妹だ。義妹は甘やかされて育ったらしく、家事もしないし、勉強もしない。人のものは自分のものという性格で、私もともきさんに誕生日に買ってもらったお気に入りのバッグを義実家に持って行ったら、義妹に勝手に中身を出されて、バッグだけ持って行かれたことがある。あまりにも衝撃の展開についていけなかったけど、我に返った私は必死にバッグを取り返した。すると、義妹はともきさんに泣きつき、お姉さんが私をひっぱたいたと嘘をつく。持って行かれたバッグをとっさにひったくったけど、手なんかあげていない。ともきさんはもともと義妹のことを信用していないので、悪者に仕立て上げられた私の味方をした。他にもネックレスやスマホのケースなど、少しでも私の持ち物を気に入ると、まるで自分のもののように奪う。お葬式の席でパールのネックレスを取られそうになることもあった。そんなこともあり、義実家にはあまり行かなくなったし、義両親は用事がある時にはうちに来てくれるから、義妹とは主に冠婚葬祭でしか会わなくなった。義実家に行かなくなった後、義妹に会ったのは義妹の結婚式だ。義妹が結婚すると聞いた時は驚いたけど、お見合い結婚で
年上の優しそうな人だという。義妹は結婚に向けて義母から家事を教わっていたけど、3日ほどで、もう教わらなくてもできるからと言ってやめてしまったようだ。だけど結果は散々で、家事はほとんどできない。料理もできないからいつも買ってきたお惣菜。そんなことが続いて、相手から離婚を言い渡されたそう。結婚生活は半年足らずだった。ご祝儀返せ。義妹はさておき、私たち夫婦には娘ができ、幸せな日々を送った。その娘も今年で23歳。いつの間にか大人になった娘はつい先日、結婚したい人がいると彼氏を連れてきた。夫に似て温厚な娘がそんな早くに結婚するなんて思ってなかっただけに、この話は衝撃的だった。でも、娘の好きにさせてあげたかったし、彼氏もしっかりした人だったから、私たち夫婦は娘の結婚に賛成。結婚式が待ち遠しくなる。ほのかが結婚か。早いな。仕事から帰ってきた夫がソファーでくつろぎながらつぶやいた。きっと寂しいのだろう。でももちろん嬉しくて笑ってしまうのもよくわかる。あなた、バージンロード歩くんですよ。頑張って。人前が苦手な夫は昔から、ほのかが結婚してもバージンロードはみすずと歩いてくれ。と言って、娘を洗脳していたけど、娘はそんなことお構いなしに、夫と歩く気満々だ。この間も、お父さん、私のドレス踏まないでよね。と、笑いながら言っていて、夫は苦い顔をしていた。娘の結婚式の招待客の中には、もちろん、あの義妹もいる。冠婚葬祭でしか会わないとはいえ、私の妹も呼んでいるし、義妹だけ呼ばないわけにもいかない。義実家に出戻った義妹は、未だにわがまま放題らしい。義両親は育て方を間違えたと頭を抱えているし、夫も性格が合わないからと、ほとんど話もしていない。とりあえず招待状は送ったけど、正直なところ、私は来なくてもいいと思っている。そして結婚式当日、夫と二人で早めに会場に着くと、義妹がとんでもない格好でロビーに入ってきた。お前なんて格好してるんだ。夫が慌てて義妹に言うが、義妹は夫をバカにする。このドレス、かわいいでしょ？まあ、あなたたちにはこのファッションセンスはわからないわよね。そうだ、そのファッションセンスはわかるわけがない。結婚式に参列する親族だというのに、白のミニ丈のドレスなんて何を考えているんだ。義妹は若作りをしているつもりだけど、40歳を超えている。その年でミニ丈のドレスもおかしいし、結婚式で新婦以外が白のドレスを着るなんて、常識外れもいいところだ。しかも、きちんとしたドレスではなく、生地がなんだか薄い。一言で言えば下品だ。みすず、ほのかのことは頼む。青ざめた夫は義妹を連れてホテルの衣装室に向かった。しばらくして戻ってきた夫は、なんとか衣装を貸してもらえた。費用はとりあえず立て替えたよ。本当に申し訳ない。と私に謝ってくる。ほのかに会う前でよかったんじゃない？ともきさん、ありがとう。私がそう言うと、夫は安心した顔を見せたけど、次の瞬間、顔がこわばった。私も、夫の視線の先を追うと、ウェディングドレス姿の娘がいる。それだけで泣けてきてしまった。親族の控え室には、義両親や私の母と妹も入ってきて、娘を囲んでいる。義妹は衣装を貸してもらい、派手なメイクを直すのに時間がかかり、控え室には来なかったけど、みんなには電車が遅れているけど、式には間に合いそうだということを伝えた。もちろん本当に電車が遅れたわけではないけど、まさか義妹が白のミニ丈ドレスを着てきたから着替えさせているなんて言えないからごまかした。うちの恥になる。その後、私は娘のことで胸がいっぱいに。夫はバージンロードのことで緊張しすぎて、私たちが義妹のことを考えることはなかった。
結婚式は滞りなく進み、義妹もおとなしく参列していたが、披露宴会場に移動すると、義妹は悪態をつけ始める。はあ、お姉さんと一緒のテーブルなんて最低。料理もまずくなるじゃない。義両親が慌てて止め、義妹はブツブツ言いながらも、なんとかおとなしくなる。あなたが私を嫌いなことはよくわかってる。だって、私も嫌いだし。でも、こんな日にわざわざ言う必要なくない？そう思っていると、司会がマイクを取り、新郎新婦の入場を告げた。その瞬間、嫌なことなんてすべて忘れてしまう。しばらくおとなしくしていた義妹だけど、披露宴に飽きてきたのか、酔いが回り始めたのか、いきなり私を攻撃し始めた。一応場をわきまえているのか、小声ではあるが、言ってることは最低だ。ねえ、お姉さんの家って貧乏だったんでしょ？どんな生活だったのか教えてよ。私貧乏暮らしなんてしたことないから興味あるのよね。私だけならまだいい。でも、この会場には母や妹もいる。私は内心激怒していたけど、娘の披露宴の最中だ。幸い、母や妹には聞こえてなさそうだったので、私は笑ってごまかそうとした。しかし、夫は激怒し、義妹に会場から出るよう伝える。はぁ？せっかく来てやったのに、何よそれ。義妹はそう言って怒って出て行ってしまう。やっぱり招待しなければよかったかもしれない。私は娘に申し訳ない気持ちでいっぱいになったけど、義妹が退席してくれたおかげで、安心して娘を見守ることができた。披露宴が終わり、控室に戻る。娘も入ってきてしばらく談笑していた。しかし、控室のドアが開き、空気は一変する。義妹があの白のミニ丈のドレス姿で控室にやってきたのだ。そこにいた全員がその姿に注目する。義両親は挨拶のために今は出てしまっているし、夫はさっきトイレに行ったところなので、義妹を止められるのは私しかいない。帰ってって言ったはずよね。娘の大事な日なの。波風立てるようなことはしないでくれる？私が義妹に近寄って静かに言うと、義妹は鼻で笑った。ふん、あんたみたいな中卒が私に指図しないでくれる？貧乏育ちで中卒の土底辺でしょ？兄さんはよくあんたなんかをもらったわよね。中卒の嫁なんて私なら恥ずかしくて無理。義妹はさっきよりも酒臭い。お酒の勢いなのか、どんどんヒートアップしていく。うちの家系はみんな大卒なの。そこに中卒のあんたが嫁に来たもんだから、私まで恥ずかしいのよね。娘も結婚したんだから兄さんと離婚して出て行ったら？笑いながら言う義妹。でも私はぐっとこらえて、義妹を外に出そうとする。ちょっと、外で話しましょうか。そう言っても、もちろん義妹は従うはずはない。義妹はあろうことか、娘に近づいて言う。ねえ、中卒の母親を持つ気持ちってどんな？勉強なんて教えてもらえないもんね。かわいそう。足し算くらいはできた？掛け算は無理よね。掛け算の8の段も言えないの？私だけの力では義妹を止めることができず、娘に対しても好き勝手言っている。しかし、私が口を開きかけたその時、娘が立ち上がった。おばさん、まだ気づいていないなんて、愚かですね。娘はそう言いながら笑う。母って実は頭がいいんですよ。私が小学生の時も中学生の時も、母が勉強を教えてくれました。昔は勉強が好きじゃなかったらしいけど、それはいい先生に出会わなかっただけみたい。私の高校受験の時なんて、私より母の方が勉強していましたよ。ね、お母さん。そう言って、私を見てにっこり笑う。私はうなずいて続きを話した。娘と一緒に勉強してたら楽しくなっちゃって、高卒認定を受けて合格しました。その後昔アルバイトで貯めたお金で大学にも行ったから、今は私大卒ですよ。
口をパクパクさせる義妹。しかも私が卒業したのは有名大学。義妹の大学とはランクが違う。それを知った義妹は私を睨みつけるが、私はひるまない。でも学歴でマウント取ろうなんて少しも思いませんよ。学歴がなかった頃でも私はアルバイトで一生懸命働いて正社員として雇用してもらうこともできたし、何よりお客様に喜んでもらえること、おもてなしできることがとても楽しかったですよ。あなたも親のすねばかりかじってないで、自分で働いて好きなことを見つけてみたらどうですか？私がそこまで言うと、控え室のドアがいつの間にか開いていて、夫と義両親が立っていることに気づく。夫は私に駆け寄り、ごめん、まさかこんなことになっているなんて。と心配そうに見たけど、私は大丈夫とうなずいた。すると義父が義妹に向かってはっきりと言う。みすずさんの言う通りだ。今の言葉で目が覚めたよ。もうお前への小遣いはなしだ。近いうちに家を出て、きちんと自立しなさい。義妹は慌てて義父にすがりつく。ちょっと待ってよ。そんなの困る。私どうやって生活していったらいいのよ。その手を振りほどいて、義父は続けた。せっかくもらい手があったっていうのに、結婚するときに家事は頑張ると言っておきながら、家事も仕事もしないで離婚されたなんて恥ずかしくないのか？出戻ってきたお前を、そもそも受け入れなければよかったよ。いつか自立してくれるなんて思っていた我々もバカだった。義父はそう言ってため息をつく。それを見た義妹は私に詰め寄ってきた。あんたのせいでしょ。なんとかしなさいよ。大学を卒業したくらいでいい気にならないでくれる？そんな大学出たんなら、これからはあんたが私を養いなさいよ。義妹のこの言葉に全員が呆れてしまう。私もなんでそんな発想になるのかと首をかしげたが、一息ついて笑顔で言った。そんなに元気なら、就職活動も問題なさそうね。その勢いで頑張って。私たちみんな応援してるから。なんなら、いろんなアルバイトをしてきたこの私が、あなたでも働けそうな場所、探してあげましょうか。そこまで言うと、義妹は何も言えなくなったようで、私の胸ぐらを掴んでいた手を離し、逃げるように部屋を出て行った。あれだけ人のことを馬鹿にして反論されるとは思わなかったのだろうか。娘に結局騒ぎになってしまったことを謝ったけど、おばさんの態度が嫌いだったから、私も言いたいことが言えてすっきりしたよ。と笑ってくれた。その後、義父は本当に義妹を追い出した。義妹が引っ越したのは6畳一間のユニットバスのアパートだ。こんなお風呂なんて入れないと言ったので、私は笑った。お風呂とトイレがついてるだけいいんじゃないですか？それとも、ない方が良ければ、もっと安い物件もありますよ。ニコニコして言うと、義妹は慌てて首を横に振る。義妹は私が勧めたコールセンターの仕事を始めた。でも、常識のない義妹は、職場で挨拶もせずに上から目線。前からいるアルバイトの人や社員にまでその態度だから、すぐに周りから孤立した。それだけならまだしも、電話口でお客様からもしょっちゅう怒鳴られるし、社員からもかなり怒られているらしい。義妹の給料日を過ぎると、私は夫と義妹のアパートに向かう。久しぶりに見た義妹は少しやつれた気がするが、そんなことには構わない。これ、請求書ね。持って行った請求書を叩きつけると、義妹は不機嫌な顔をした。は？何これ？義妹は私を睨む。今まであなたに持って行かれた私のものの請求書。こっちはバッグ、こっちはネックレス。これは時計。勝手に自分のものにしないで。今度やったら窃盗罪で訴えるからね。義妹に私物を取られた時、その場でほとんどのものは取り返したけど、どうしても取り返せなかったものや、家に帰るまで気づかなかったものもある。何かの時に役立つかもと思って、その金額を日記にまとめていた。
これが功を奏して義妹に60万の請求書を渡すことができた。一括では払えないだろうから、今日は返済予定について話しに来たの。すると横から夫も口を出す。両親に泣きついても無駄だぞ。もう援助もしないし、実家に上がらせないって言ってたよ。あと、これは結婚式の時に建て替えたドレスとメイクの料金だ。夫が追加の請求書を出すと絶望する義妹。私は笑いながら言った。貧乏生活、体験できてよかったですね。じゃ、これから頑張って。請求したお金は、とんずらされないように銀行口座から毎月自動で振り込みをするよう設定にした。おかげできちんと取り戻せている。義妹から学歴があったとしても、大切なのは人間性だと学んだ。勉強するのはいつだって遅くないし、中卒だって真面目に頑張っていれば報われる。たくさん苦労もしたけど、今はとても幸せだ。これからも真面目に、今ある幸せを大切に生きていこう。